はい。じゃあ本日3戦目。最後は5話からですね。やってみたいと思います。こちらも4の看板モンスターですね。はい。で、ちょっと今回は、こちら。私とハンマー。最近発掘で取れたですね。猫ハンマーですね。可愛らしいです。こちらをちょっと使っていきたいと思います。ここはマガラなんですけど、かなりこの正面のブレス、突進がちょっと強いイメージがありますので、無理に頭を狙わなくてもいいんじゃないか。これですね。こういうのは危ないですね。思うんで、足の方をちょこちょこ、大丈夫か。多分同じ考えだと思いますね。やばい。打撃武器だからといって無理に頭に張り付く必要はないかと思いますね。ソロでも一緒だとは思うんですけどね。競争を吹いてくれるのかな。でハンマーの場合はこのためにですね、これを積極的に使っていきたいところではありますね。ために、上であんな大技が、さすが団長だよ。そうそう、超えますね。怒り状態になると、色が変わります。でこの状態になるとかなりちょっと動きも厳しくなってきますので、ありましたね。あ、やっちゃった。はい。ちょっと伸ばして。やっちゃったか。取れんか。かなり頭、はい、やりましたね。いい感じですね。移動しちゃった。あるあるですね。よいしょ。一回取りますか。じゃあ一回ちょっと